で、アメリカの占領政策を簡単に言ってしまうと、まず、9月にマッカーサーが来た時に物資がなかったですから、食料品もなければ燃料もないんで、9月ですからこれから食料品を作ることは間に合わない。このまま行きますと春までに餓死が100万人単位で出るということで、アメリカの方から、大量の、食料品と、燃料を、輸入しました。これはアメリカの国務省が反対しましたけれども、なぜかというとアメリカまだ配給制だったし、ヨーロッパにも送ってました。しかしまあこれは仕方ないということで、マッカーサーの一心の願いにこれはやりました。それからですね、農地改革を早速行いました。これはおそらく占領政策の中で最も成功した部分ではないかと私は思うんですね。それから公職追放というのを行いまして、優秀な、日本人を重要な、ポストから追放してしまいました。総勢して20万人が追放されたんですけど、これは日本に、大変な打撃を与えました。非常に大きなダメージを受けたのは教育現場なんですよ。いい先生を追放して残ったそんなに良くもない先生はポロッと変わって GHQ の、教育改革にもう全面的に協力したわけですよね。じゃあこの今教育改革って言ったんですけども、まあ教育改革って言っても、それは何かと言いますと、日本人に、自分たちの国について誇りを持つような歴史教育は絶対やらないというふうになんですね。むしろ自虐史観を教え込むようなそういう内容に切り替えたわけです。私先日川崎 FM の番組に出ました。大体まあ見た目は25歳かな。で彼がこういう話をしてくれました。彼は川崎市の、中学校高校公立の学校に行ったんですけども、彼が言うには社会の時間になると先生が皆さんの前に立ってこう言うんです。よし、これから歴史を勉強しますが忘れないでください。君たちのおじいさんたちは中国や韓国に対して大迷惑をかけましたけど、もうすごい罪を犯したわけだからね、それはいつまでも贖罪意識を持って謝らなければならない。さあ歴史を勉強しましょう。これが始まるわけ。これが現在ですよ。30年前とか50年前の話じゃないんですよ。今後25歳ですからね。でそんなの友達にいて、ああうちの高校の先生いつもそう言ってた、中期年だったんだっつってた言ってね、もうひどい話なんですよね。おかげで、この愛国心がおかしくなって自虐士官を持つ人が非常に多くなりました。だからさっきお読みしましたお母さんですね、私たちいつまでも、批判されてもしょうがないのよって子供に教えてる、それから依存症を起こしてるんですね。まあ、この依存症を国自体が安全面でアメリカに依存してますから、これは仕方ないんですけど、救助がある以上はね、私が個人的には非常に嫌だと思うのは権威依存症、偉い肩書きを持っている人の言うことを鵜呑みにする、安保法制の審議があった時に、誰か勘違いしている人が憲法学者を、その国会の中に連れ込んでしまったんですね。でこれは憲法違反ですか、でどうですか、そしたら大半の人は憲法違反だって言ったわけですよ。で私はその時に思いました。なんだ日本に憲法学者いないや。日本でいう憲法学者は何をするかというと憲法の文書の意味を説明する。でもあの憲法は読みやすいように書いたんですよ。もともと英語だし、私には非常に読みやすいですけど、皆さんが読んでもすぐ分かるでしょ。憲法第9条に何と書いてあるの？陸海空軍、その他の戦力を持ってはいけない、保持してはならないって書いてあるでしょ。書いてあるでしょ。読めば分かるでしょ。なんでわざわざ説明してもらわないといけないの？だけど、自衛隊がいるんでしょ。だからどうするの？それを考えるのは憲法学者なんだけども、彼らは考えない。ただ、ダメだ、ダメだってこう言ってる。あとはですね、ヘマボケがたくさんできてしまいましたね。ヘマボケって何だか分かります？ヘマボケっていう日本語をこの間英語に直しました。こういう長い文章になりました。
特に誰もが何もしなくても今ある平和が永遠に続くと勘違いしている人。平和って何なの？私はね、平和っていう言葉がさっきも言いましたよ、定義がないんですよ。平和国家っていうんだったらね、せめて国家が定まっていないといけないでしょう。日本の 国境ですね。国境がどこにあるの？北方領土は入るの？竹島入るの？沖ノ鳥島入るの？尖閣入るの？それから隣の国と戦争してないといけないはずですけど、まあドンパチがやってないとか平和条約がないしね。平和主義ってどういう意味なんですか？あれ英語ではですね、パシフィズムっていうんですよ。パシフィズムでしょ。これ正しい日本語に直しますとね、不戦主義なんですよ。戦わない主義ですね。不戦主義、平和主義じゃないんですよ。戦わないからといって平和になったわけじゃないし、なるわけでもないし、別の話なんですよ。これね、ごまかしたんです、これ。だから、不戦主義ですね。不戦主義には大きな問題が3つあります。1つはですね、国の存続が危ないです。つまり、国際法で、日本も、まあ、そういう不戦主義を実施している国を守る国際機関とか国際法がないんですよ。まあ、米軍がいるからいいけど、それがいなかったら誰が日本を守るってわけ？国連？冗談じゃねえわ。国連で日本は敵国ですから。2番目は、敵国に搾取される。日本は搾取されてます？搾取されたでしょ。竹島。でしょ？どうでしょう、拉致問題もそれじゃないの？それよりもね、搾取され続けてるのは日本の名誉なんですよ。従軍慰安婦問題。従軍慰安婦なんてね、いなかったね。慰安婦はいましたよ。従軍慰安婦はほとんどいなかったですからね。ですけれども、これは敵国に搾取される。3番目、同盟国にただ乗りだと言われる。これはトランプさんですね。トランプさんは在日米軍の費用をもっと出せって言ったんですけど、でも全部出してますからね。出してないのは給料だけだから。これも出してしまえば傭兵になってしまうので、これはないでしょう。ですからね、この不戦主義は日本にとって何一ついいことないんです。もう決してね、もう諦めるとか、考えないとか、そういうんじゃなくてですね、これから日本が歩むべき道を全ての有権者が考えるべきです。まあそういうことでありがとうございました。